こんにちは旦那です。中華の星まで組み込んだクランクケース。ここまで来たらしっかりと再確認しておきましょう。メインシャフトを動かしながらシフトアームを動かし、ミッションがスコスコ入りますよね。ミッション動きの確認方法ですが、メインシャフトを回しながらシフトアームを動かしても、スコッと入らない時があります。これはそういうものなんです。そんな時はカウンターシャフトを軽くつまんで、メインシャフトを回すとギアが入りますよ。これがカウンターにバックトルクをかけるってことですね。ミッションの構造を勉強してドグミッションの動きが理解できるようになり、ドグの動きが想像できるようになりました。バックトルクをかけないでシフトアームを動かしても、ドグがうまく噛まないことがあるので、ミッションの動きが悪いのかなって感じていたんですね。ミッションの動きを理解するためには、454はロンシン 152FMI のジョージ神愛式トランスミッションドグミッションを徹底的に理解してみよう。こちらの動画がおすすめですよ。ドグミッションの動きを細かく説明していますので、ぜひとも再度ご視聴ください。今回大幅に加工した中華の星。ドグが一番深く噛んだシフトドラムの位置に谷間を合わせるように加工しました。もしかしたら以前に不良品だと交換したシフトドラムも、これと同様に星を大幅に加工したら使えるんじゃないかな?あれの原因はカウンター3速のドグのかかりが浅かっただけで、シフトドラムを少し動かしたらドグが噛んだんだよな。思いっきり時間があればダメだって思っているシフトドラムが再登場するかもしれませんね。しばらくの間はやらないつもりですけどね。再登場したら今回の振りを思い出してください。忘れちゃうかもしれませんが散々シフトを動かしたらサイドアームのクリアランスを確認しましょう。大丈夫そうですね。今回の調整はこれくらいでいいでしょう。旦那は中華エンジンのミッションの動きが悪い原因は、中華の星の加工精度不良だと考えています。星の加工も完了したのでクラッチを組んでいきますよ。1ギメプレートをメインシャフトの溝に合わせ、そこから30度ひねります。ひねるとスプラインが見えるようになるので、上からロックワッシャーを入れるとプレートが固定されますよ。知っていれば楽勝ですが知らないと適当に組んでミッションがロックします。ここを触るときはご注意ください。クラッチを乗せる前に、プライマリードライブギアを組み込みます。内側に段差がある方が奥でギアの可動を落としている方が手前になります。クラッチはアッセンブリーで乗せちゃいましょう。スプラインを合わせれば簡単に乗せられますよ。とは言いながらもスプラインを合わせづらいので、メインシャフトをつまんで固定してクラッチを動かせば、どこかでスコッと入る箇所がありますよ。大丈夫、そのうち入ります。ようやく入りました。道理のあるワッシャーを入れ、ロックワッシャーを装着します。ロックナット用のソケットを合わせ、本当はインパクトでガツンと締めちゃいけないんですよ。クラッチスプリングを置いて、このスプリングは上下ありません。リテイナーを配置します。この時にスプリングが定位置に収まっていることを確認しておきましょう。ずれているとボルトを締め込んだ時に最悪リテイナーが割れます。ご注意ください。ボルト類はネジロック剤を塗って、手間なのですが少しずつテンションがかかるように、全部を均等に締めていきます。ここも注意しましょう。早送り16倍。リテイナーを少しずつ押し込んでいるのがわかりますね。違和感を感じたらすぐに緩めてくださいね。仕上げはやはりトルクレンチです。M6 ボルトなので 12Nm で締め上げます。湿式クラッチにオイルを供給するオイルトレイ。これも重要な部品なので間違いなく装着しましょう。以前にここのボルトが緩んでいたことがあるので、旦那はネジロック剤必須だと考えています。
こんなことでエンジンブローなんて涙ものですよ。もちろんトルク管理必須です。オイルポンプも組み立てましょう。エンジンをバラすときにオイルポンプのオーバーホールは必須で、本来は細かいところまで見ていくものなのですが、今回のポンプは嬉しいことに新品です。各所をさっと見て組み立てています。オイルポンプを取り付ける際は、必ずポンプ内とその周りにオイルを注入しておきます。オイルポンプが空回りしてオイルを圧送できなかったら、エンジンは速攻で焼き付きますよ。ノックピンを2箇所はめて、ポンプをマウントします。ポンプ周りに使われていたネジ類は、中華製度の出来だったので、すべて交換していきます。左の頭が丸いネジは日本製で右の四角いやつは中華です。中華は頭が四角い上に芯がずれていました。どちらを使いたいかなんて聞くまでもないですよね。旦那は中華エンジンを触っていますが本当は日本製が大好きです。国産エンジン触りたいなぁ。ネジロック剤を塗って、規定トルクで締め上げます。オイルフィルターローターを乗せ、料理のあるワッシャー、ロックナットの順で乗せます。ロックナットを締めるのにインパクトを使うのはやめましょう。ガスケット、カバー、ここのネジも中華製度の頭が四角いネジでした。控えめに言ってゴミですね。すべてのネジを交換しネジロック剤を塗って締め上げます。使ったのは2番のプラスドライバーでしたよ。クラッチ関係の仕上げになんて滑らかー登場。CM 規格のベアリングですが問題ないでしょう。刻印が表になるように確認して、スコンと入れるだけです。クラッチレバーのリングを交換し、中華ゴムを排除します。クランクカバー右に組み込み、力のかかる箇所にはモリブデングリスをモリモリにします。プッシュロッドを入れるとモリモリが溢れてきます。合わせ面を脱脂して、液ガスを薄く塗ります。ガスケットを配置して、合わせ面に薄く液ガスを塗ったカバー右を乗せます。キックスタータースピンドルが曲がっていないので素直に入るはずですよ。あとはいつものごとくボルト関係を規定トルクで締めていくだけ。どこにどの長さのボルトを使うのかは過去動画を参照してくださいね。前回のコメントでなぜネジロック剤を使うのかとご質問がありましたが、旦那が以前に組み立てた中華エンジンのクラッチオイルトレイのボルトが2000キロも乗らない時点で緩んでいたことがあり、エンジンの振動がボルトに与える影響の大きさを実感しました。たまたまバラしたので気づけましたが、そのまま走っていればクラッチの焼け付きや、最悪ギアがボルトを噛み込んでエンジンがゴミになるレベルの失敗でしたよ。あんな恐ろしい経験はもうしたくありません。おしまい。次回予告。最後までご視聴いただきありがとうございました。クランクケース左側を組み立て始めました。順調にエンジン組み立て終わっちゃいそうです。よろしければ高評価とチャンネル登録お願いいたします。軍資金稼がないと先に進めません。